はい、今回はアマゾンにて、コーヒー豆の木豆を購入してみました。ブラジル産のピューベリー。このピューベリーっていうのは、本来コーヒー豆っていうのは果実の中に2つのコーヒー豆、まあ種ですね、2つの種が入っているものらしいんですよ。で、それがごく稀に、1つの果実の中に1つの種が入っているものがあるそうで、それをピューベリーと呼ぶそうです。で、そのピューベリーっていうものが旨味であるとか栄養というか、そういうものが凝縮されて美味しくなるそうなんですね。で、今回そのピューベリーというものを初めて飲んでみようと購入してみました。で、せっかくなんでね、木豆で購入してもう入りたてのコーヒーを飲んでみようと思ったわけです。で、そのピューベリーの情報なんですけども、私が愛読している、ジャジャというバイク漫画ですね。こちらの漫画の中に記述がありますので、よろしければ見てみてください。このコーヒー豆、木豆で購入する、メリットというか、いいところが、選別できるっていうことらしいんですよ。このコーヒー豆の中にも、まあ、いい豆、悪い豆、虫食いですとか、カビが生えていたりとか、そういうものをあらかじめ取り除いて、そして焙煎して、いい豆だけを、まあ、飲めるという。それが木豆の最大の利点らしいんですけどもね。実際見た感じ、ちょっと割れですとか、なんか虫食いもあるそうなんですけど、これ虫食いでしょうかね。これ、どうなんでしょう。ただ割れてるだけでしょうか。虫食いでしょうか。まあ、こういうものを弾いて、まあ、こういういい豆、綺麗な、こういう粒だけを選別して焙煎して飲んでみようというわけです。毛が生えるからまた。さあ、それでは早速豆の選別に入りたいと思います。これいい豆ですね。ちょっと悪いのを弾いて。なかなか大変な作業になりそうですね。一粒一粒何？手伝う？手伝うの？見えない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 。邪魔しに来たのかお前は。なんか周りでうちのチビたちが騒いでますけども、まあ気にせずやっていきましょう。なんか薄皮みたいなのがついたのもありますね。こういうのは弾いた方がいいんでしょうか。一応弾いていきますかね。これこれ、どこ歩くの、どこ歩くの。いやいいの、触らないの。うん、食べないの。美味しくないからこれ。お、食べないの。うん、うん、そっちで遊びなさい。これ弾いた豆あげるから。うん、それで遊んでて。こっちはダメだって言ってるでしょ、あんた。ダメだって。あ、落ちた。これ照明にぶら下がらない。これ亀が揺れるから、あんた。うん、まあ慣れると選別そんなに時間かかんないのかな。選別中に気がついたことは、このコーヒー豆結構カビ臭いですね、初めから。これこういうもんなんでしょうか。ふわっとこのカビの胞子が漂っているような感じがします。で、このカビを生えたやつを選別していくっていうことなんですけど、目に見えてカビが生えてるっていうのはあまりないんですけども、うん、匂いはしますね。これ虫食いですかね。わ、猫の毛が混ざる。素人の仕事なので、まあ完璧ではないんですけども、はい、一応選別したこちらがいいものだと思われる方の豆ですね。そしてこちらが弾いた割れですとか、まあ、虫食いなんかがある豆ですね。そしてこのいい方の豆だけを切っていきたいと思います。今回メスティン規格なんで、このメスティンを使って切っていこうと思います。焙煎専用のものもあるんですけど、
結構高価なものなので、ちょっとこのメスティンで代用できるかなと思いまして、着火。他の YouTube のチャンネルでコーヒーを煎ってる動画見たんですけども、結構20分30分長く煎ってましたね。これもそのぐらい時間かかるのか、まあそれ以上かかっちゃうんでしょうかね、この熱心にやってると。熱い、おひげ燃える、熱いから。あんた上登りなさい。深煎りが好きなので結構強めに煎っていこうと思うんですけども、どんなもんなんでしょうね、どのぐらいかかるんでしょうね。あ、薄皮が剥げてきました。うわ、パチパチってる、強いのかな。この薄皮は取った方がいいのかな。室内ですけども、薄皮飛ばします。うわ、これは後で掃除が大変だ。だいぶ薄皮取れてきましたね。多少色もついてきました。コーヒーの香りはしないんですけども、豆を煎る香ばしいいい香りはしてますね。蓋してやってみますかね。その方が熱は通ると思うので。メスティンの蓋の間から結構煙出てきましたね。ちょっと火力強いかな、まだ。蓋しちゃうと中見えないんでね、これ。開けてみよう。ああ、結構いい色になってるかも。これまだ浅煎りですかね。もうちょっと煎ってみますか。聞こえますか、このプツプツと。加熱されて豆が弾ける音。コーヒーっぽくはまだないですけども、香ばしい匂いが結構強くなってきました。あともう少しというところですかね。はい、こんなもんでどうでしょうか。結構色つきました。この色で深煎りって言えるんでしょうか。まあ、一応こんなもんで完成としておきます。これでローストは完成です。で、今更ながらですけども、薄皮飛ばしたんで周りすごい状態になってます。これちゃんとしたキッチンか野外でやった方が良さそうですね。後始末が大変そうです。それでこの木豆をローストする動画を他の YouTuber のチャンネルさんの見せてもらったんですけども、煎りたてっていうのは味薄いそうです。で、煎ってから 2,3 日寝かせた方が美味しいっていうような、美味しいっていうか味が濃く出て、まあ、香りも強く出るというようなことをおっしゃってました。はい、煎る前のものと煎った後のものを比べて色はもう一目瞭然ですね。この色です。結構深煎りって呼んでもいいんじゃないでしょうか。
ちょっと粗熱を取ったので、このいった豆を、引いていきたいと思います。はい、こちら、いつも愛用してます、ダイソーさんのコーヒーミルですね。はい、1個500円プラス消費税で購入することができます。はい、このダイソーさんのコーヒーミル、豆の挽き方の細さが5段階になってます。今回は5段階中下から2番ぐらいにしときますかね。こんな感じで簡単に調整できます。はい、では早速引いていきます。引いてる感じは、まあ市販の豆を引いてるのと感覚は変わらないですね。引けたこの豆の色も悪くない感じですけども、はい、とりあえず 1,2 杯分の豆は引けたので、こちらをドリップしていきます。今回野外ではありませんので、普通にコーヒーメーカーを使って入れていきたいと思います。どうして急に来た。香り強くないですけども、まあ強くないなりにいい香りはしてます。はい、それではドリップが終了したようなので、実にしてみたいと思います。色は結構濃く出てますね。なんかローストしたては結構味薄いって言ってたんですけども、どうでしょう、結構いい色してると思いますよ。それでは飲んでみます。うん、結構深入りになったみたいです。苦味強いですね。うん、コクはやっぱりそんなにない、あっさりした感じの味ですかね。うん、苦味が強くてさらっとした感じなので、これアイスコーヒーだと結構いいんじゃないでしょうか。夏場に冷やして飲むためのコーヒーだと結構美味しいと思います。うん、悪くはないですね。そんなにコクは強くないんですけども、うん、苦味が強くて、まあ、こういう味好みな人もいるんじゃないでしょうか。
はい、ということで今回は入手した木豆をメスティンでローストして飲んでみました。これローストした後 2,3 日置くともっとコクが出るらしいんですけども、それも後で試してみたいと思います。ローストするところから手間暇かけて自分でやって飲むというところまで、その工程も楽しみながらコーヒーを飲めるので、こういう飲み方もいいんじゃないでしょうか。気になった方は一度チャレンジしてみてください。それでは今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。